こんにちはーす。中までたっぷりチャヤです。意味がわからないですね。自分で突っ込んでいくスタイル。さあ、パート169、100人マリオチャレンジ頑張っていきましょう。今回は赤コイン集めろってことですね。でも、集めるも何も1画面の中に入ってますね。さあ、もう鍵集まって、もう先にす、あ、はあ、そっか。入っちゃダメなんだ。入っちゃダメなんだよ。死ぬもん。お、ティオスダルスムンチャクッパスですね。いいですね。これも下に行くんじゃなさそうだね。ああ、これもな、怪しいな、明らかにな。欲に目がくらみそうになるけど、これは多分、こっちかな、取らずに。ああ、なんか、あ、ゴール見えましたね。これ、雑食プレイで、テレサって食えるんだっけ？さすがに、実体のないものは食えねえか。そりゃそうだな。食らいながら、はい、ティオシザルスムンチャクッパス一回土管経由ですね。これはね、了解した。どうなってんのこれ、今あった道ないよな。これ下でいいのかな、信じる。あー、入るとこありましたね。ワンチャンありそうですね。そしたらね、あー、なんかこれっぽくないですか。いいんじゃないですか。いいよ、しょ、ケイ、いいですね。まずは第一コースクリア、ステージ8参りましょう。一個前のコースでトロジャータかな、なんか美味しそうな名前ですね。美味しそうな題名。レインボースペシャルロード。レインボースペシャルロード。本当だ。レインボーだ。でもなんか同じ色も混ざっちゃってな。あ、あれか。そっか。いいんだ。真ん中を起点に、あれちゃんとなってるんだね。どのロードがいいかな。やっぱ青いロードが一番綺麗に見えますね。逆にトゲゾウはなんか、トゲゾウはなんか嫌な感じだな。おー、テレサですね。やっぱ可愛いな。おー、ティーヨシザルスムンチャクッパスですね。いいですね。あ、やばい。取りたかったんだよな。オッケーオッケーオッケー。バーネ持ってくる必要があったかどうかだな。これは、戦うのめんどくさいなと思って、スルーしようと思ったんだけど、いいかな、スルーしちゃっていいのかな、クラウン、クラウンで右行けちゃうんですよね。作りすごい凝ってますね、このコースね。作り凝ってるな、作り凝ってるけど抜けれちゃうあたり、うわ、なんかありますね。今自分で緑コール当たったよね。上も行けるし。これでもさ、一回、あれ、土管経由したっけ、それともドア経由だったっけ、どっちだったっけな。これ行けないな。しょうがない。一旦降りるか。ティオシザルスムンチャクッパスで踏ん張って、ここに繋がるのか。こいつバカか。完全におバカキャラになってんじゃん。鈴木奈々さんかな。鈴木奈々さんだな、このコクッパ多分な。あぶね。これ強いよな。骨強いよね。安定だよね、骨。下の方にないかな。多分俺、土管入ったと思うんだよな、ね。ちょっと記憶が曖昧なんだけど。あー、オッケーオッケー。土管あったね。これで、多分新たなとこに行けたね。なんかスターありましたね。あぶね。バネも食えちゃうんだよね。これが強いよね、ティオシザウルスくんムンチャクッパスはね。え、でもこっちじゃねえのか。しかも復活してやがる。あとさ、これ知ってた、みんな、バネヨッシーの下の向きが変わるんだよ。普通に食べるのと下向きなのとね、結構あるんだよ。あれあれ、しゃがみながら、あれあれ、おかしいな。対象物がないとダメなのかな。ごめん。あれだったわ。知ったかだった、ただの。すいませんでした。知ったかでした。なんかね、ベロの向きがジャンプしながらかな、変わるはずなんだけどな。あれ、おかしいなぁ。あ、ティオシザルスムンチャクッパスが。あ、俺のティオシザルスムンチャクッパスを返してくれ。ほっ、オッケー、喰らえる。スター落ち着いて、取り、どっから行くべき？実は、上から行くべきだったか？
時間やばい時間。危ねえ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 。ギリギリセーフ。助かった。音符嫌い音符嫌い。真ん中か真ん中に行かないとダメだったかな。はっ。はい。おー危ねえ。上でよかった。お疲れ様でした。いや、ハードなコースだったな。やり直しがかなりハードでしたね。ステージ9参りましょう。もう最後の方なんか、レインボーロードでも、レインボードですらなかったね。最初だけだったな。とりあえず、ホラーハウス的なやつなんでしょうね。まあ、そういうことですよね。何かあるんですか？ないですね。右が左。あ、なんか上ありますね。よく見たらね。ほら。とりあえず右入ってみます。あー、なるほどね。繋がってんだね。はい。あ、やべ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 。二マス離れだもんね、あの位置からね。結構きつくない？あ、違うし、しかも。あ、入れと。入りなさいということですか、こうやってね。なるほど。バネにバネ置いて、確かにこれで入れるよね。確かに入れる。入れるけど、ん？右にも行けるぞ、よく見たら。パウ？あ、ちげえわ、ちげえわ。P でやるんじゃねえんだ。これはあれだ。こうだ。こうだ、こうだ。で、ここに置かせていただき、これで、あ、そっか、バネじゃ入れねえか。バネ入れねえな。あ、入れたっけな？あれどうだったかな？オッケー。中間取ります。これ難しいぞ。気をつけないと。あー、しまった。やらかした。はっ！さすがに届かないと思ったら届いた。いいプレイが出たな。これも難しいな。バブルがやらしいですね。オッケー。ここで行っちゃいましょうか。またジャンプさせんのかな？あ、大丈夫そうですね。いやー、ジャンプさせる！こっちかぶんないとダメですよね。さあ、じゃあ行きましょう。ほい。でもって、ほい。いいねー。これは勝手に行ってくれそうですね。今度多分これ持って、え？ OK。多分持ってくんだろうな。はっ！あ、ダメだ。倒しちゃった。こっちに乗ってれば左だけ出てくるんで。オッケー。ほら。ちげえな。ここはもういいんじゃねえか。てか、連れてく必要がなかったんじゃねえか。え？連れてく必要はなかった？もしかして。あれ？全く連れてく必要なかったんだけど。おお。おお、そうですか。ステージ10参りましょう。もし挑戦するならば、クッキーをあげます。あ、待って、イルだからあれかな。よろしくない。クッキー、クッキーってあのお菓子のクッキーでいいのかな。まあ頑張るよ。頑張るよ。あ、そっか、英語じゃないかも。英語じゃないかもしれない。イルネスとかのイルじゃないかも。イルネスと訳すもんね、イルってね。インフルを、フルみたいな言い方するじゃん。それと多分一緒だと思うんだけど。あれ？違ったかな？やばいな。記憶がもう定かじゃないな。おー、ティオシザルス、ムンチャクッパス、オッケー。勝ちゲー。これで勝ちゲー。ティオシザルス、ムンチャクッパスで勝ちゲーと思ったけど、意外とそんなことないか？大丈夫でした。なんかありそうだけどな。ここはあえて乗っていかないスタイルでいこう。雑食プレート乗っていくスタイルに切り替えまーす。あ、ガリガリでいけた。乗っていかなくてもいけた。さだまさし、これは交換しましょうか。食えねえ。あ、これ P スイッチやつだったんだな、多分な。でもなんだかんだいけちゃってんな。オッケーオッケー。足場ゴール、オッケー。ステージ11参りましょう。ちょうどいい難易度のステージでしたね、一個前のはね。スクロールかな？違うかな？あ、違いましたね。
ファイヤーがいっぱい出てくる。おお、ドスン、パイセン、ドスン、パイセン。いやー、言っちゃうとね、この重さ、これくらいの重量のサイズの石が、普通に落ちてきたら、原型とどめないんだけどね。さすが、さすがですね、このおひげさんはね。さすがの強さですね。ここでビタミン B2 を補給し、いやいや、そうなるのね。そうなっちゃうのね。こっちから行って、こっちの方が確実な気がする。オッケー。これでファイヤー状態を確保した上で来れましたね。オッケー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 。とりあえずコクッパ鬱陶しいし、コクッパの上の巨大パックンフラワー何とかしたいですね。オッケー。踏み、スルー。親はスルー。親はスルーできる。オッケー。ここでファイヤー。右飛びじゃなさそうな気するよな。一回土管経由だな、多分な。赤放題か。OK。下にもいるんだな。まあ、この辺は冷静に処理して、ほい。右に降り。手。ツタをつかみ。ここら辺は倒しておき。こいつは倒しておき、オッケー。一旦落ち着いて、ここで巨大パックンじゃなくて巨大なワンワンパイセン。ワンワンパイセンマジ強い。ここでファイヤーか。オッケー。これ出しておけたの大きいですね。倒さなくても大丈夫そうだけど。食らって、あー、無敵時間利用した。あー、倒す前に落ちてっちゃった。土管入って、元のゴールのある方のエリアに来た。コメなし。オッケー。なかなか、なかなかですね。もう一コースくらいいけるかな？今日はこの辺で終わっておきましょうか。じゃあ、ここまでご視聴ありがとうございました。最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録をしてくれてない人は、ぜひチャンネル登録お願いします。それでは次回またお会いしましょう。